ゆっくり解説永久保存版絶対に知っておくべき人生が変わるトリビア。皆さん、こんにちは。今日は人生が変わるトリビアをお届けするよ。私たちが日常的に見過ごしているけれど、実は知っていると生活がもっと楽しく、健康的になるようなトリビアがたくさんあるんだって。そうだぜ、レイム。実は、ちょっとした知識が人生を変えるって言われてるんだ。知らなかったことを知って、ちょっとした行動を変えるだけで、毎日がもっと良くなるかもしれないんだぜ。だから、今日はその絶対に知っておくべきトリビアを10個紹介するぜ。それを知ったら、私たちの生活もきっと変わるよね。早速、そのトリビアを教えてもらえるのが楽しみだよ。もちろんだぜ。それじゃ、早速10位から発表していくぜ。第10位、朝にコップ1杯の水を飲むだけで健康が改善される。さて、いよいよ第10位の発表だぜ。人生が変わるかもしれないトリビア。まずはとっても簡単で、誰でも今日から実践できることなのぜ。それはな、朝にコップ1杯の水を飲むだけで健康が改善されるってことだ。たったそれだけで？なんか拍子抜けしちゃった。朝にお水飲むのは普通のことじゃないの？それが違うんだぜ、レイム。寝てる間にも体からは水分が失われてるから、朝起きた時って意外と脱水状態に近いんだ。そこで水を飲むことで、体に潤いを与えるだけじゃなく、寝てる間に休んでいた内臓を優しく起こしてやるんだなのぜ。特に腸の働きを活発にしてくれるから、お通じが良くなったり、体内の老廃物を排出しやすくなったりするんだぜ。なるほど。体が目覚めるスイッチみたいなものなんだね。お通じが良くなるのは嬉しいかも。他にはどんな良いことがあるの？他にもたくさんあるぜ。例えば、代謝がアップして痩せやすい体になったり、肌の乾燥を防いでくれたりもするんだ。脳への血流も良くなるから、朝から頭がスッキリして集中力が増すなんて効果も期待できるなのぜ。さらに、水をしっかり飲む習慣は、腎臓の働きを助けて結石の予防にもつながるって言われてるんだぜ。本当に、コップ一杯のシンプルなのに、体にとってメリットだらけなのさ。すごい。ただお水を飲むだけなのに、そんなにたくさんの効果があるなんて知らなかったよ。体の内側から綺麗になれそうだし、私、明日から絶対に朝コップ一杯のお水を飲むようにする。だろ？難しいことは何もない。たったコップ一杯の水。でもこの小さな習慣が、レイムの健康を大きく変える第一歩になるなのぜ。塵も積もれば山となる、まさにそれだぜ。第9位、人は1日に2万回以上呼吸している。さて、第9位のトリビアはな、人は1日に2万回以上呼吸しているってことなのぜ。そんなに、息してることすら普段は意識しないのに、そんなにたくさん繰り返してるんだ。でも、それがどう人生に関わるの？なんかピンとこないけど。それが今日のミソなのぜ、レイム。確かに俺たちは無意識に呼吸してる。でもな、この無意識の呼吸に意識を向けて、深くゆっくりと深呼吸することが、人生を劇的に変えるほどの力を持ってるんだ。深呼吸にそんなすごい力が？でも、なんで深呼吸するとそんなに変わるの？いい質問だ。深呼吸をすると、体内にたくさんの酸素を取り込めるだろ？これが脳や全身に行き渡ることで、血行が促進されて体がリラックスするんだ。特に、ゆっくりとした深い呼吸は、自律神経の中でもリラックスを司る副交感神経を優位にする効果があるなのぜ。これが心拍数を落ち着かせたり、筋肉の緊張を和らげたりするんだ。なるほど、体がリラックスするんだね。そういえば、緊張した時とかって息が浅くなる気がするかも。まさにそれだ。浅く早い呼吸は体を緊張させて、ストレスホルモンを出してしまうんだぜ。でも深呼吸なら逆。ストレスや不安を感じた時に意識的に深呼吸するだけで、気持ちが落ち着いて冷静さを取り戻せる。集中力を高めたい時や、ぐっすり眠りたい時にも効果的なんだ。ほんの数回の深呼吸で、驚くほど気分が変わったり、問題への向き合い方がポジティブになったりするなのぜ。1日に2万回以上の呼吸のうち、ほんの少しの時間でいい。
意識して深呼吸をする習慣をつけるだけで、心と体の健康が劇的に改善されるんだぜ。うわぁ、すごい。たかが呼吸、されど呼吸なんだね。深呼吸って、てっきり疲れた時とかにするものだと思ってたけど、普段から意識するだけでそんなに良いことがあるなんて、これは試してみる価値ありだね。第8位、思考の 80% は無意識的に行われている。マリサ、思考の 80% は無意識的に行われているって聞いたことがあるんだけど、それって本当なの？ああ、実際にそうなんだぜ。人間の思考は、普段は無意識的に行われている部分が大きいんだ。意識的に考えていることって、実は全体の 20% 以下なんだよ。そんなに無意識に考えてるんだ。でも、無意識で考えているってどういうこと？無意識的な思考は、いわば自動的に脳が処理していることなんだ。例えば、歩く、呼吸する、食べることなどは、ほとんど意識せずに行われているだろ？それと同じように、考え方や行動も無意識で決まっていることが多いんだぜ。それってすごい。無意識のうちに、いろんなことを処理してるんだね。その通りだぜ。無意識的な思考は、脳が効率よくエネルギーを使うために重要なんだ。人間の脳は、1日に10万回以上の思考をしていると言われているけど、そのうちの大部分は無意識的に処理されているんだぜ。そう考えると、私たちが意識的に考えている以上に、無意識が私たちの生活に影響を与えているってことなんだね。その通りだぜ。無意識の影響を受ける部分が多いから、日々の習慣や反応も無意識に根付いていくんだ。例えば、ポジティブな思考や悪習慣も、無意識的に積み重なっていくんだよ。なるほど。だから自分の行動や思考を意識的に変えようと思ったら、無意識にまで影響を与える必要があるんだね。そうだぜ。無意識の思考を変えるためには、意識的に新しい習慣を繰り返すことが大切なんだ。少しずつ意識的にやることで、無意識にも影響を与えられるようになるんだぜ。それなら、ポジティブな習慣を意識的に始めて、無意識にまで影響を与えてみたい。それが大切だぜ。無意識をうまく使えば、人生ももっと良い方向に変わっていくからな。第7位、運動は睡眠の質を劇的に向上させる。さあ、続いて第7位の発表なのぜ。これも今日からすぐに試せる、体の変化に関するトリビアだ。それはな、運動は睡眠の質を劇的に向上させるってことなのぜ。運動するとよく眠れるようになるってこと？なんとなくわかる気もするけど、劇的にってところが気になるわね。劇的になのぜ。適度な運動をすると、一時的に体温が上がるんだ。で、その後に体温が下がる過程で眠気を誘う効果があるのさ。それに、体を動かすことで心地よい疲労感も生まれるだろ？これが自然な眠りを深くする手助けになるんだ。さらに言えば、運動は最高のストレス解消法の一つだ。日中に抱え込んだモヤモヤを発散できれば、寝床についても余計な考え事をしなくなるから、すんなり眠りに入りやすくなるなのぜ。体温の変化と疲労とストレス解消か。全部睡眠に関係ありそうだね。でも、どんな運動でもいいの？激しい運動とかじゃないとダメ？いや、それがポイントなのぜ。レ夢ム。激しい運動よりも、ウォーキングとか軽いジョギング、ストレッチみたいな、継続できる有酸素運動が特に効果的なんだ。無理なく続けられる強さで、できれば毎日30分くらい行うのが理想なのぜ。ただし、寝る直前に激しい運動をするのは逆効果だ。寝る3時間くらい前までに済ませておくのがベストなのさ。なるほど。軽い運動でも十分効果があるんだ。それなら私にもできそう。最近、寝つきが悪かったり、夜中に目が覚めちゃったりしてたんだけど、運動で改善されるならやってみたい。だろ？たかが運動、されど睡眠。質の良い睡眠は、日中のパフォーマンスを上げてくれるし、体の回復力も高めてくれる。運動を生活に取り入れるだけで、レ夢ムの一日、ひいては人生そのものの質が変わる可能性だってあるなのぜ。騙されたと思って、まずは軽い散歩からでも始めてみるのをおすすめするなのさ。やってみる。朝にコップ一杯の水と、寝る前に軽い運動ね。これで私も健康体に近づけるかも。第6位、
幸せを感じるホルモン、セロトニンを増やす方法。マリサ、幸せを感じるホルモン、セロトニンって聞いたことがあるんだけど、どうやったら増やせるんだろう？おう、いい質問だぜ。セロトニンは、脳内で分泌される物質で、幸福感やリラックス感をもたらしてくれるんだ。増やすためには、いくつかの方法があるんだぜ。セロトニンが増えると、気分が良くなるんだね。そのためにはどうすればいいの？まず、セロトニンを増やすために最も大切なのは、適度な運動なんだ。ジョギングやウォーキングなど、軽い有酸素運動が効果的だぜ。運動をすると、体内でセロトニンが増加するんだよ。運動がセロトニンに良いんだね。でも、運動以外にはどんな方法があるの？次に重要なのは、日光を浴びることだな。朝の太陽の光を浴びるだけで、セロトニンの分泌が促進されるんだ。特に、朝日を浴びることで体内時計が整って、精神的にもリラックスできるんだぜ。朝日を浴びるだけで気分が良くなるんだ。他にもセロトニンを増やす方法は？もちろん、食事も大切だぜ。セロトニンは、トリプトファンというアミノ酸から作られるんだ。だから、トリプトファンを含む食品、例えばバナナやチーズ、ナッツ類を積極的に摂ることが大切なんだ。バナナやチーズがセロトニンに良いなんて知らなかった。それなら、食事も気をつけるようにしよう。それに加えて、リラックスも大事なんだぜ。ストレスが溜まるとセロトニンの分泌が減ってしまうから、趣味やリラックス法を見つけて、心の平穏を保つことが大切だぜ。セロトニンを増やす方法は、運動や食事、リラックスなど、毎日の生活に取り入れやすいものばかりだね。その通りだぜ。ちょっとした習慣を意識するだけで、セロトニンが増えて、毎日をより幸せに過ごすことができるんだ。だから、今日から実践してみてくれ。第5位、ネガティブな考えは身体に悪影響を与える。マリサ、ネガティブな考え方が体に悪影響を与えるって聞いたことがあるんだけど、それは本当なの？実はそれは本当にそうなんだぜ。ネガティブな感情や考えが長期間続くと、体にもいろんな影響を与えることがわかっているんだ。ストレスホルモンのコルチゾールが増えたり、免疫力が低下したりするんだよ。ストレスが溜まると、体にも悪い影響を与えるんだね。でも、ネガティブな考えをどうしたら減らせるの？まず、ネガティブな考えを減らすためには、ポジティブな考え方を意識的に取り入れることが大事なんだ。ポジティブに物事を見る習慣をつけることで、心も体も健康になるんだぜ。ポジティブに考えるだけで、体に良い影響があるなんて、ちょっと意外だね。そうだろ？ネガティブな思考を続けると、心拍数が上がったり、血圧が高くなったりすることがあるんだ。でも、ポジティブな思考をすることで、リラックスできて、体にもいい影響が出るんだぜ。ポジティブな思考って、ただの気の持ちようだけじゃなくて、体にも直接的に関係しているんだね。その通りだぜ。例えば、リラックス法を実践することが効果的なんだ。瞑想や深呼吸を取り入れることで、リラックスしてコルチゾールの分泌を抑えることができるんだ。それなら、毎日少しでもリラックスできる時間を作るといいんだね。そうすれば、体にも心にも良い影響があるんだ。ポジティブな思考とリラックスを組み合わせることで、ネガティブな考えを減らし、体調も良くなるんだ。ストレスを溜め込まないことが、心と体の健康の鍵なんだぜ。それなら、今からでもポジティブな習慣を意識して取り入れて、毎日をもっと楽しく過ごしてみるよ。第4位、1日5分の瞑想で脳が若返る。ネガティブな考えが体に悪いのは分かったけど、ついぐるぐる考えちゃうのを止めるのって難しいわ。何か積極的に心を落ち着ける方法はないかしら？レイム、まさに確信をつく質問だぜ。ネガティブ思考のループから抜け出し、心を穏やかに、さらに脳まで活性化させる驚きの方法がある。それが、第4位。1日5分の瞑想で脳が若返るだ。瞑想、なんだか難しそうだし、特別な人がやるイメージだけど、本当に効果があるの？しかも脳が若返るって。そのイメージはもったいないぜ。瞑想は誰でも簡単に始められる脳と心のトレーニングだ。
研究で脳の構造や機能に良い変化をもたらすことが分かってきてる。特に、1日5分程度でも効果が期待できるんだ。1日たった5分でそれならできるかも。具体的にどんな良いことが？まず、瞑想は今ここに意識を向けること。呼吸に集中するだろ？これが、働きすぎの脳の一部を休ませ、ストレス軽減につながる。ストレスホルモンの分泌も抑えられるんだ。なるほど、心を落ち着かせる効果があるのね。ああ、さらに、集中力や注意力を高める効果も報告されている。雑念に気づき、意識を戻す練習が、普段の集中力維持の訓練になる。そして驚くべきは、脳の老化を遅らせる可能性だ。脳の老化を遅らせる。詳しく聞かせて。研究によると、瞑想習慣のある人は、しない人と比べて、記憶や学習、意思決定に関わる脳の領域の開発質の密度が高い傾向があるんだ。脳が若々しい状態を保っている可能性を示唆してる。すごい。5分でストレス軽減、集中力アップ、脳のアンチエイジングまで。だろ？やり方も簡単。静かな場所で楽な姿勢で座り、目を閉じて、ただ自分の呼吸に意識を向ける。吸って、吐いて、考えが浮かんできたら気づいて、また呼吸に意識を戻す。これを5分続けるだけ。それなら本当にできそう。続けるのが大事なのよね。その通り、毎日続けることで、脳と心に良い変化が定着する。たった5分でこれだけの効果が期待できるんだから、人生を好転させる強力なツールになるだろ？だから、1日5分の瞑想が第4位なんだぜ。納得だわ。今日から早速、5分間の瞑想タイム、始めてみるわ。第3位、視覚と嗅覚は記憶に強く関わっている。瞑想で集中力アップ。これで勉強もはかどるかも。でも、せっかく覚えてもすぐ忘れちゃうのよ。記憶力を良くする方法ってないのかしら？記憶力か。それなら面白いトリビアがあるぜ。いよいよトップ3。第3位は、視覚と嗅覚は記憶に強く関わっているだ。視覚と嗅覚？見たものや匂いが、記憶と関係してるってこと？その通り。特に嗅覚は特別なんだ。匂いの情報は、脳の記憶や感情を司る海馬や扁桃体にダイレクトに伝わるルートを持ってる。直接繋がってるのね。だからどうなるの？だから、特定の匂いを嗅ぐと、関連付けられた昔の記憶や感情が鮮明に蘇ることがあるんだ。感情的な記憶を呼び覚ます力が強いと言われてる。あ、なんかわかる。金木犀の匂いで昔の帰り道を思い出したり、古い本の匂いで学生時代の図書館の情景が浮かんだりするわ。それだ。まさにそれが、プルースト効果と呼ばれる現象だぜ。特定の香りが、それに関連する過去の記憶を呼び覚ますんだ。プルースト効果。素敵な名前ね。じゃあ、視覚の方は？視覚も記憶に重要だ。目で見た風景、人の顔、物の形や色といった視覚情報は、記憶形成の強力な手がかりになる。旅行の写真を見て楽しかった出来事を思い出したりするだろ？確かに、アルバムの写真を見ると、その時の会話とか雰囲気まで思い出すわ。だろ？この視覚と嗅覚の記憶への影響を知っておくと、日常生活や学習に応用できるぜ。例えば、どんな風に？暗記したい時に、特定の香りを嗅ぎながら覚えて、思い出す時にも同じ香りを嗅ぐと、記憶を引き出しやすくなるかも。大切な思い出の品を目につく場所に飾るのも良い工夫だな。なるほど。記憶術にも使えるし、思い出を豊かに保つ方法にもなるのね。そうだ。視覚と嗅覚は、我々の記憶と感情の世界に深く、ダイレクトにアクセスする鍵なんだ。このつながりを知ることは、自分の経験を深く理解し、未来の学びにも役立つ。だから、このトリビアが第3位なんだぜ。面白いわ。記憶と五感の関係って深いのね。これからは、目にするものや香りを、もっと意識してみようっと。第2位、笑うことが免疫力を高める。視覚や嗅覚で記憶が蘇るなんて面白いわね。でも良い記憶ばかりじゃない。気分が落ち込んだ時、もっと手軽に元気になれる方法はないかしら？おう、レイム、良い質問だぜ。実は、
誰でもすぐにできて、絶大な効果を発揮する方法がある。人生を好転させるトリビア。第2位は、笑うことが免疫力を高めるってことだ。笑うこと？それが免疫力に？笑う角には福来たるって言うけど、本当に体に良いの？ああ、科学的にも証明されてきてるんだ。笑うと体の中では驚くべき変化が起きる。特に注目なのが NK 細胞、ナチュラルキラー細胞の活性化だ。NK 細胞？強そうな名前ね。体の中をパトロールして、癌細胞やウイルス感染細胞を攻撃してくれる免疫の味方だ。笑うことで、この NK 細胞が元気になり、数も増えることがわかってる。笑うだけで、体の中の警備体がパワーアップするなんてすごい。それだけじゃない。笑いはストレスホルモンの分泌を抑える効果もある。第5位で話したネガティブ思考の悪影響とは逆だな。ストレスが減れば免疫機能も正常に働きやすくなる。なるほど。ストレスを減らして、NK 細胞も元気にする。ダブルの効果ね。そうだ。しかも面白いのは、心からおかしくなくても、笑顔を作るだけでも、ある程度の効果が期待できるって研究もある。口角を上げるだけでも、脳が良い影響を受け始めるらしい。作り笑いでも、それなら気分が乗らない時でも、とりあえず笑ってみる価値ありね。ああ、それに、笑うと血行促進や、幸福感に関わる脳内物質も出る。心にも体にも良いことずくめだ。だから意識的に笑う機会を増やすことは、健康維持はもちろん、人生を明るくする鍵になる。確かに、大笑いした後って、体がポカポカして気分もスッキリするわ。だろ？日常で笑えることを見つける、お笑いを見る、友達と話す。どんな形でもいい。意識して笑いを取り入れること。それが心と体の健康を保ち、困難を乗り越える力をくれるかもしれない。だから第2位なんだぜ。わかったわ。これからはもっとたくさん笑うように心がける。人生、笑ったもん勝ちね。第1位、ポジティブな思考が人生を大きく変える。笑いが免疫力を高めるなんてすごい。でも、どんな状況でも笑えるわけじゃないし、もっと根本的に、人生を良い方向に導く、最強の力ってないのかしら？来たな、レイム。人生を好転させるトリビア、栄えある第1位。これまでの全てを包括し、最もパワフルで、人生の舵取りに関わる力。それは、ポジティブな思考が人生を大きく変えることだ。ポジティブ思考、やっぱり一番なのね。でも、前向きに考えようって言われても、気休めに感じちゃう時もあるわ。具体的にどう人生を変えるの？気休めじゃない、現実を変える力だぜ。ポジティブ思考は、まず脳の働き方、物事の捉え方を変える。同じ出来事でも、脅威と捉えるか、チャンスと捉えるかで、感情も行動も全く違ってくる。捉え方で行動が変わる。そうだ。困難な時、ネガティブ思考ならもうダメだと諦めるかも。でもポジティブ思考ならどうすればと考え、解決策を探す行動に出やすくなる。この思考の差が、大きな結果の違いを生むんだ。なるほど。ポジティブだと、諦めずに挑戦したり、新しいアイデアが浮かんだりしやすくなるのね。その通り。結果、目標を達成しやすくなり、自己肯定感も育つ。ポジティブなエネルギーは周りにも伝わるから、人間関係が良好になったり、協力者が現れたりもしやすい。確かに、明るく前向きな人の周りには、自然と人が集まる気がするわ。さらに、ポジティブな感情はストレスを軽減し、免疫機能をサポートする効果も期待できる。心身の健康にも直結する。まさに、これまでのトリビアの多くを支える土台なんだ。すごい。ポジティブ思考って、脳の働きから行動、結果、人間関係、健康まで、人生のあらゆる面に影響するのね。これまでのランキングが全部繋がった感じ。そうだろ？もちろん、常にポジティブでいる必要はない。落ち込むのも自然だ。大事なのは、それでも良い側面を見ようとする視点。できると信じる気持ち、日々の感謝。そうしたポジティブ思考の癖づけが、人生を豊かに変える。だからこそ、ポジティブな思考が堂々の第一位なんだぜ。納得の第一位だわ。
心の持ち方一つで世界が変わる可能性があるなんて、私も意識してポジティブな思考を大切にするわ。総評またはまとめ。いやー、ランキング面白かったわ。瞑想から始まって、腸内環境、ネガティブ思考、視覚と嗅覚、笑い、そしてポジティブ思考まで、どれも意外な発見だったけど、全部繋がってる気がするわ。私たちの日常って、小さなことで変えられる可能性があるのね。そうだろ？日常のちょっとしたこと、心の持ち方一つが、実は我々の心と体、そして人生全体に大きな影響を与えてるんだ。科学的な裏付けもある、単なる迷信じゃない力だ。ネガティブ思考を手放し、腸を整え、五感を意識し、たくさん笑い、そして何よりポジティブな視点を持つこと。これが人生をより良くする鍵なんだぜ。小さなことでも、意識して変えていけば、きっと大きな変化につながるはずよね。私も今日から実践してみるわ。知っているだけじゃもったいないものね。その域だ。このトリビアを知ったみんなも、ぜひ日常に取り入れてみてくれ。知ってるだけじゃなく、行動することで人生は確実に動き出す。きっと新しい、より良い世界が見えてくるはずだぜ。最後までご視聴いただきありがとうございました。これからも役立つ情報をお届けいたしますので、チャンネル登録と高評価をよろしくお願いします。コメント欄でご意見や質問もお待ちしています。それではまた次回お会いしましょう。バイバイ。今日も一日良い日で、またね。